イテム番号 SCP-710JP。オブジェクトクラスセーフケテル。特別収容プロトコル SCP-710JP は、週に位置するサイト、の専用ロッカーにて管理、収容されています。対象を使用する際はレベル3職員による許可を得た上で実行してください。無断で対象を使用した職員は処分の対象となります。現在、SCP-710JP は収容不可能な状態です。起動部隊はプロトコル、パラドックス710に記載されている SCP-710JP 使用日程に則り発砲を行ってください。SCP-710JP 使用日程は SCP-710JP による新たな事件の発覚の都度更新されます。SCP-710JP によって引き起こされた事件に関する被害者及び関係者には A クラスの記憶処理を施し、その上で事件の隠蔽工作を行ってください。説明 SCP-710JP はスミス&ウェッソン M662.5 インチリボルバーに酷似した銃です。しかし、製造番号などの記録は存在しておらず、グリップとトリガーに本来の M66 とは異なる特徴をいくつか有しています。SCP-710JP の異常性は発砲後に発揮されます。SCP-710JP を用いて発砲した場合、発砲した地点の、過去、と、未来、に、発砲した弾丸が出現します。その際、SCP-710JP の機構は問題なく機能しており、また使用された弾薬も同様に消費されます。なお、これらの異常性はある程度まで制御することが可能であり、グリップの右側面内部にある、ランダム、ON、OFF、と記入されたスイッチ、および、F、P 付き、と記入されたつまみを操作することによって、弾丸を出現させたい時間を設定することができます。グリップ右側面は取り外し可能になっており、ランダム、の項目をオフにすることによって SCP-710JP の発砲時のタイムワープが制御可能になります。SCP-710JP に取り付けられているメモリは F と P により過去、未来の切り替え、数字を入力する部分はそれぞれ年、月、日に該当します。また、年の選択は下2桁までしかなく、過去、未来の設定は現在の年数から換算した年数に依存するものと思われます。例、2013年に、F1 年5月9日、と入力した場合、1年後の2014年5月9日に弾丸が出現し、B1 年5月9日、と入力した場合、1年前の2012年5月9日の発砲地点に弾丸が出現します。同年に射出したい場合は、空白5月9日、と入力することで同年の5月9日に射出が可能になります。通常の銃器として使用する場合は、空白月、と入力することで使用可能になります。なお、これらの機構は SCP-710JP に対して X 線機器を使用した調査により明らかとなりました。そのため、これらの存在が発覚するまでは SCP-710JP のタイムワープの不安定さが懸念されていましたが、それらの制御が可能になったことにより対象をセーフへと再分類することが決定しました。以下の2012年8月11日の実験記録はこれらの機構発覚前に行われたものです。実験記録1、日付2012年8月11日。対象 D-710-1、実施方法 D-710-1 による SCP-710JP の発砲。結果弾丸は消失しました。その後の弾丸の出現はありません。分析おそらく射出された弾丸は過去、もしくは未来にワープしたと思われます。なお、この分析は実験2の結果に基づくものです。使用された実験室は弾丸の出現、または過去にそれらしき事案の使用が発見されるまでセキュリティ担当者によって監視され、封鎖されます。実験記録2、日付2012年10月4日。対象 D-710-2、実施方法 D-710-2 による SCP-710JP の発砲。結果弾丸は消失しました。その2日後、D-710-2 が SCP-710JP を使用した地点から弾丸が出現しました。分析弾丸が出現した時刻はその当時の D-710-2 が発砲した時刻と同じでした。このことから、SCP-710JP が弾丸を送ることのできる単位は年単位、もしくは日単位である可能性が浮上しました。実験記録3、日付2012年12月24日。対象 D-713、実施方法 D-713 による SCP-710JP の発砲。結果弾丸は消失。分析調査の結果、
1993年2月8日に実験室が使用された際、何者かによる発砲事件が起きたという資料を発見しました。保管された弾丸の線条痕などを鑑定した結果、SCP-710-JP によって射出されたものであると判明しました。実験記録4、日付2013年1月11日。対象 B-710-4、実施方法過去に発砲が確認されていない対象に対して SCP-710-JP を使用する。実地場所はサイト、の実験室の壁。結果 SCP-710-JP を使用中にサイト、で SCP、の収容違反が発生したため、実験は中止されました。その翌日、サイト、は凍結されました。分析まるで、何もかも最初から決まっていたかのようだ。S、博士。SCP-710-JP は、2004年4月2日の、州で発生したトラブルがきっかけで発見されました。当時、射撃場に来ていた1名の利用客が射撃場のオーナーに苦情を申し立て、その内容はいくら引き金を引いても弾丸が射出されないというものでした。しかし、拳銃内のすべての弾薬を調べたところ問題なく消費されていたことが判明し、ただのクレーマーの文句であると処理されました。ですが2012年3月1日の現地にて、来客がなかったにもかかわらず、オーナーが2発の発砲音を確認。その後も数回の無人の発砲事件が発生したためオーナーは現地の警察に通報し、当時その署内に潜伏していたエージェントの目に留まりました。オーナーの証言では、2004年3月26日の夜中に不審な人物が射撃場に侵入する事件が発生し、オーナーは設置してあったショットガンを用いて侵入者を撃退しました。その際、オーナーはその人物が落としたと思われる銃を貸し出し用の銃として利用、この事件をきっかけにこれらの一連の出来事が発覚しました。その後財団のエージェントによる事件の介入により、当時の関係者に A クラスの記憶処理を適用、オーナーを拾得物横領罪で起訴しました。財団は現在も SCP-710-JP を所持していたと思われる人物を捜索中です。事件簿。これらの記録は SCP-710-JP の収容後に発見された、SCP-710-JP と思われる改造 S&W、メートル66が使用された事案。および SCP-710-JP によって引き起こされたと思われる、不可解な、事件を時系列順にまとめたものです。1946年9月16日アメリカ、州郊外に一人の男性を車で送ったという人物の証言が得られました。その男性は SCP-710-JP と思われる銃をその地点で使用しており、その当時そこはまだ開発が進んでおらず更地でした。1952年10月7日、死殺害事件。説明イタリアの、街の夜中の9時に、死が何者かによって、頭部を正面から撃たれ死亡する事件が発生しました。検視の結果、死は至近距離から発砲されたことがわかっています。しかし、当時、死と同行していた友人はそのような人間はいなかったと証言しており、事件は現在も迷宮入りであるとされています。また、現地の警察が発見した、死の血液が付着した弾丸を財団が鑑定したところ、SCP-710-JP によって射出されたものであることがわかりました。1982年4月10日暴力団員射殺事件。説明日本の、県、市にある、港の倉庫にて暴力団による麻薬の取引があった際にこの事件は発生しました。当時の、県警察は麻薬取引の現場を特定縛り込んでいました。しかし、突如、彼らの目の前で1名の暴力団組員氏が何者かに右側頭部を撃たれ死亡。警察の誤射による殺人の可能性も浮上しましたが、死は至近距離から撃たれており、現場にいた刑事の一人はそこには誰もいなかったと供述しています。1982年7月7日ブラジルの、という町にて SCP-710-JP を所持していると思われる男性が目撃されました。ホテルの従業員が206号室で男性が SCP-710-JP を使用しているのを見たと証言しています。1993年5月4日ホテル密室殺人事件。説明ブラジルの、という町のホテルの一室にて女性が射殺されました。女性はバスローブを着用した状態でベッドの上で死亡していました。眉間を正面から撃ち抜かれており、テレビの電源がつけっぱなしになっていたことから、それをつけ向き直った瞬間に射殺されたものと思われます。
争った形跡はもちろん、誰かを招き入れた、侵入された形跡もありませんでした。室内に残されていた弾丸を鑑定した結果、SCP-710-JP によって射出されたものであることが判明しました。1994年8月19日日本の、県、市にある、港に SCP-710-JP を所持していると思われる男性が現地の作業員によって目撃されていました。男性は SCP-710-JP を使用したその後、行方をくらませました。1995年11月3日 DV 夫銃殺事件。説明アメリカ。州郊外に住む男性が何者かによって射殺されました。当時、男性は妻と息子と共に自宅のキッチンにおり、妻に対して暴行を行っていました。しかし、突然、外から男性は心臓を撃ち抜かれ死亡。息子が外を確認しましたが誰もいなかったと供述しています。1995年11月4日中国、北京のマンションにて SCP-710-JP を所有していると思われる男性が、後に、市が居住するマンションの一室にて目撃されていました。男性はその部屋を購入し、一週間後に引っ越したとのことです。男性が SCP-710-JP を使用していた時を、東海の向かいのマンションの住人が目撃していました。1999年6月2日中国学生射殺事件。説明中国、北京に在住の学生、氏が何者かによって射殺されました。現場は、氏が両親に購入してもらったマンションの自室でした。死因は背後からの頭部への発砲。この事件も至近距離で発砲されたと思われ、その時、氏は自身の机に座り PC を操作していました。しかし、マンションの玄関前にある防犯カメラには、市以外の人物は映っておらず、彼の部屋にも何者かが侵入した形跡はありませんでした。発見された弾丸を財団が鑑定したところ、SCP-710-JP によって射出されたものであることが判明しました。2003年3月3日イタリア、街の夜9時に SCP-710-JP を所持していたと思われる男性の目撃情報がありました。男性は、氏が殺害された場所にて SCP-710-JP を使用したと思われます。追記1万、2013年現在、SCP-710-JP は収容不可能な状態にあります。詳しくは事案2013年4月7日を参照してください。事案2013年4月7日。2013年4月7日に S、博士のオフィス内にて発砲事件が発生しました。当時、S、博士は自身のオフィスにて報告書の作成を行っており、その最中に突然何者かに撃たれました。博士に怪我はなく、彼の証言では部屋には博士以外の誰もいなかったということです。その後の調査でも、侵入された形跡は発見できませんでした。この事案から、SCP-710-JP を使用した者による犯行である可能性が浮上しました。また、過去のデータには SCP-710-JP を S、博士のオフィス内で発砲したという記録はなく、当時サイトは移設されたばかりだったことから、未来からの発砲であることが決定づけられました。そのため、2013年以降に SCP-710-JP の収容違反が発生することが確定しました。現在、世界各国で SCP-710-JP を使用した人物による、過去、未来、からと思われる射殺事件が発生しています。SCP-710-JP はケターに再分類されました。S、博士による提言。SCP-710-JP の恐ろしさはその性質でもなく時間的矛盾を引き起こすことでもない。タイムパラドックスを逆手に取った、我々財団にも阻止することができない殺人を犯すことが可能であるという点こそ、SCP-710-JP の真の性質なのだ。そもそも、なぜ、SCP-710-JP を所持していた人物が射撃場などに侵入し、SCP-710-JP を紛失するなどという事態を起こしたのか。なぜ、これはこのサイトに保管されるようになり、サイト内の実験室には SCP-710-JP によって生み出された形跡がずっと昔からあったのか、少し考えればわかるはずだ。これは時間連続体の波に乗り、ここまで来た、まるであらかじめ決められていた、運命と言われるもののように。私はこれでも科学者の一人だ。このようなオカルティズムに浸っていていいような人間ではない。しかし、これらの事象はもはやそのような言葉で表現することしか私にはできない。
SCP-710-JP は内在的なケターである。私はこれを強く主張する。2013年4月7日 S、博士。追記に現在、SCP-710-JP の収容維持のため、SCP-710-JP が使用された事件に財団が関与することが決定しています。